きました。貸し切り状態じゃない。早起きした甲斐があったな。さあ、いよいよですね。これが海水浴の道具です。これって手作りですか？私の国にあったのがほとんど売ってなかったので代用品で再現しました。すごいな。どうやって使うの？これでプカプカして、これでキャッキャして、これで打ち合って、これを刺して、これに寝転がって、これをかけるんです。全然わかんないわ。なんだか忙しそうだな。順番間違いそうです。いえ、順番はないですし、全部いっぺんにやらなくてもいいんです。そしてこれが水着です。これで全部なんですか？ちょっと布が少ない気がするんだけど。大丈夫です。でもこれはちょっとね。お願いします。水着こそ海水浴の花。水着なしの海水浴なんてありえないんです。来てください。おー、この通りです。ちょ、マイル。そこまでしなくていいですよ。来てくれるんですか？庭でやってたのはそれだったのね。まあ、あんたのやりたいことに付き合うって話だしね。じゃあ早速、着替えボックス。準備万端ね。あれ、マイルの部屋がないけど。よくぞ聞いてくれました。私は基本に忠実に下に着てまいりました。さあ、皆さんも着替えて。それでは呼んだら出てきてください。まずはメイビスさん。さすがメイビスさん、完璧です。そうか。では続いてポーリンさん。ポーリンさん、アウト。着方間違ってますか？ああ、いや大丈夫です。この服可愛いとは思いますけど、やっぱり布の面積少なすぎませんか？いえいえ、私の国ではみんなこれですよ。女性の魅力を最大限に引き出してくれる魔法の